サワディカー。はい。それではカーリー大学。今回は龍馬が行くの10巻。こちらがですね、22日に発売されましたので、やっていきたいと思います。はい。こちらの10巻というのは、いよいよ龍馬が脱藩するところなんですよ。脱藩。要は、国抜けですよ。もうね、今では考えられないことなんですけれども、要は自分のふるさとを国ごと捨てるということですよ。ふるさとだけじゃないですよね。もう家族はもちろんのこと、ご近所さんだとか、地元の友達だとかもいっぱいいるわけじゃないですか。そして、その極めつけといったら、その国で一番偉い殿様をも見限るということですから、もうこれは武士にとって最大の罪なんですよ。で、当時の封建制度といったら連帯責任ですから、自分だけの罪ではないんですよ。もうその家族、親類縁者に至るまで、その罪は及ぶと言いますから、大層な出来事なんですよ。わしは土佐を捨てるというところから始まるわけですよ。そう。それがどれだけの迷惑を一族にもたらすのかご存知？坂本家、高松家、山本家、斎谷屋、岡の上家、どの家もただでは済まぬのです。あなたにとってもそう、もう二度と国には帰れず、権平兄さん、乙女、源氏、可愛がってる春井にも生涯会えぬのです。それに脱藩人には仕送りもできませぬ。あなたはどこぞでのたれ死ぬ覚悟があるのですか？はい。志のためならのたれ死んでも構わん。そう言って、おえ姉さんが奥から何やら持ってくるのが、龍馬がその生涯において台頭することになる、陸奥の神義行ですよ。これはね、結構な名刀なんですよ。ちなみにこのおえ姉さん、諸説はあるんですけれども、この後自害して果てています。そして、1862年3月24日、龍馬はお花見に行ってくると言って、そのまま脱藩するわけですよ。このね、脱藩の道っていうのは分かっていて、龍馬のお家がある高知市内から、高知県の山間部に梼原というところがあるんですが、そこを抜けて愛媛の方に入っていくわけですよ。もうね、今でもそうなんですけれども、高知から愛媛に抜けていく道っていうのは、もう山がもう連なっているんですよ。これもう歩いていったら相当なもんですよ。そんな道のりもね、今では車で行きますから、四国に行かれる際は、ぜひとも寄ってみたら面白いかもしれないですね。ともあれ、坂本家ですよ。権平兄やんが乙女のところに訪ねに行くわけですよね。乙女は龍馬が脱藩することを知っていますから、そこで権平兄やんは知るわけですよ。龍馬はもう土佐も家族も捨てたんじゃな。ほんまにアホじゃ。兄上？龍馬はアホではないがよ。アホはわしじゃ。弟が脱藩したっちゅうに。家電の刀も、わずかな金すら持たせてやらなんだ。なあ、乙女。龍馬は心細くしちょらんじゃろうか。はい。ということで、このあたりの坂本家による根性の別れの悲しさが伝わる場面ですよね。吉田東洋の暗殺は今夜じゃ。はい。というのは、武智半平太。ついに吉田東洋、土佐の三世、つまり首相ですよ。この吉田東洋暗殺をついに実行する時が来たんですよ。これはね、この龍馬が行くの物語で初めての事件とも言っていい重要な局面ですよ。今でもね、吉田東洋暗殺の現場っていうね、石碑が高知市内に立っていますよ。ああ、ここでやられたんだなっていう風に思うところの実際のシーンがこの漫画で描かれているわけじゃないですか。で、これはその石碑が立っていることが物語っているように、この暗殺は成功します。この事件により、吉田東洋派の人物が今まで土佐の政局を担っていったわけじゃないですか。それが全員政局から追い落とされて、反吉田東洋派の人たち、いわゆる主級派の人たちですよ。別の言い方をすれば、吉田東洋より能なしだと言われていた、自分の意見も持たないような奴らが、土佐の政局に就くことになります。彼らを裏で操っているのが、武智半平太なんですよ。こうして武智半平太は土佐藩の反論を勤王倒幕一色に統一していくんですよ。はい。武智半平太率いる土佐勤王党、彼らによる吉田東洋暗殺。こうしたことをするとね、当然のように起こるのが反動ですよ。今回の場合で最も色濃く反応を示すのが、吉田東洋の甥である後藤象二郎。許さんぞ、武智半平太。という風になるわけですよ。それからもう一人。この時にはもう五郎公という風に呼ばれていて、もう隠居にはなっているんですが、土佐の山内陽道。彼の
激鱗に触れることになります。とは言っても、もう一度言うようですが、この山内容堂、すでに隠居してしまっていて、現在の殿様は山内容堂の跡取りなんですよ。なので、山内容堂としては、法律上、土佐の祭りごとに口を出してはいけないんですよ。だから、犯人は、黒幕は武智半平太だということは分かっているんですが、さすがの山内容堂も証拠もないのに検挙することはできないんですよ。そこで山内容堂は内々に後藤象二郎らに密命を下すわけですよ。資金と一緒に。それを受けた後藤象二郎は岩崎弥太郎に命令する流れとなります。つまり犯人を探し出して動かぬ証拠を抑えなければ山内容堂や後藤象二郎らは武智半平太に腹を切らせることもできないんですよ。だから言うわけですよ。下手人はその当夜およびその少し前に脱藩した大石団蔵、那須慎吾、安岡佳介、それと坂本龍馬じゃない。そうなんですよ。龍馬はその吉田東洋暗殺から少し前にもう脱藩しちゃってるんですが、このように嫌疑をかけられるわけですね。はい。一方で、脱藩した龍馬は、まずはその足で下関に向かいます。彼らたちは、とりあえず、彼らというのは龍馬の他に、これより少し前に脱藩したことのある沢村という男がついているんですよ。この二人は、とりあえず吉村虎太郎を追っていくんですよ。で、結局、その下関では会えずに、大阪に向かい、京都に行きます。で、大阪では、岩崎弥太郎に見つかったりいろいろするわけなんですが、下関で会うた白石正一郎っちゅう豪商が、おまんと同じことを言っちゃった。金は力じゃ。おまんは商売をやれ。これは龍馬が岩崎弥太郎に言うセリフなんですけど、岩崎弥太郎としてはこんなことを言ってくれる人なんてこの世の中に坂本龍馬一人だけなんですよ。いや確かに吉田東洋からも見込まれて登用されたわけじゃないですか。ただね、この坂本龍馬だけはどうもね、自分では説明しきれないんですけど、何か本質をついてくるんですよ。いちいち。だもんだから岩崎弥太郎としては坂本龍馬を捕らえに来たんですけど、結局言いくるめられて、考えるところもあったんでしょう。もう仕事放棄して土佐に帰ってしまうんですよ。そんなエピソードも面白いところですよね。その龍馬と岩崎弥太郎のこの関係ですよ。関係値が。実際これは前にも言いましたけれども、この岩崎弥太郎が後々龍馬が作った海援隊をいろいろ形は変わりつつも引き継いで三菱財閥を作るわけじゃないですか。だからね、そういった視点で見ていくと、この二人の関係値はすごく面白いんですよ。はい。1862年4月の23日、寺田屋事件が起こります。寺田屋といったらね、龍馬が初めて江戸に行く際に、出町の東兵衛に連れられて行ったところがあったじゃないですか。端的に言いますと、その寺田屋に薩摩の尊攘派の人たちが集まっていました。それを聞いた薩摩の殿様が何やらよからぬことを企んでいるという情報をキャッチして、彼らたちをなだめるのには、いっそのこと彼らと同じ思想の奴らを向かわせてなだめようとするわけですよ。だからいわば、もともと寺田屋に集まっていたこの尊攘派の人たち、彼らの友達が薩摩の殿様の命を受けて、これをなだめに行くわけですよ。いいですか？もう一度言いますよ。この人たちはもう友達ですよ。言ってみたら、寺田屋のおとせさんが言うには、数日前には一緒にここで楽しくお酒を飲んでいはったんですって言うじゃないですか。でもね、この二つのグループはすでに立場が違うんですよ。わかります？もともと寺田屋に集まっていた尊攘派の人たち。彼らは自分の意思で挙兵討幕を企てていた人たちですよ。彼らをなだめに行ったこの人たち。この人たちも同じ思想ですよ。挙兵討幕には大いに賛同しようという人たちですよ。ただ、彼らたちの立場が違うのは、薩摩の殿様の命を受けているということなんですよ。彼らが現場に行くじゃないですか。我らは殿様の命でやってきたと。どうか落ち着いてくださいと。それを言われて落ち着くような人たちではないんですよ。彼らはその挙兵討幕を企てた時点で、とっくに命を捨てているわけですから、それを止めに来た人が親友であろうと、殿様の命を受けていようが、関係のないことなんですよ。つまり、両者にとって義があるわけですよ。それぞれの義があるわけですよ。そしたらもう彼らたちは、彼らの義をそれぞれ貫き通すしかないんですよ。これが寺田屋事件なのであります。
龍馬としては寺田屋のおとせさんともう顔見知りですから、現場主義ともいうこともあって、寺田屋にお見舞いに行くわけですよ。何が京都義軍じゃ。みんなアホな夢を見ちょる。今日なんぞはつまらん。江戸に行きたいの。と、いろいろぼやいているうちに現れるのが、あの清川八郎。恋しさに